ポッタン。あとこのうちでご飯食べるのは何回かなと、はい、最後今日じゃないやろ。明日はお寿司だすよ。やった明日カズトのお誕生日パーティー、食べてカズトね、あれをね大好きなのね。いただきます。もう今日がここでこのお家でご飯食べる最後かも。すごい。どうしたんコータン？どうした？抱っこ？9月の22日です。ない泣いてんのコータン、どうした？ほらコーちゃんみんなご飯食べよう。はい。食べれるかなコーちゃん。ほらこれ。スプーンで食べれる？こっちゃん。ねこれ美味しい、これ。手でつかまないの。ベビースターじゃないんだよ。はい、いただきますってこっちゃん。ママこれどうやって持つんだ？いただきますって。うん。こうか。そう。ここで押そう。上手。こうする。うん、上手。ここのお家で食べる最後のご飯は？すごいよ。パパ、すごいよ。だって今日9月の18日やもん。明日はお寿司屋さんで食べるんだって。やったー！20日はママのやる気次第だな。でも、だって食器とかもう運んじゃうからさ、多分。日曜も、もうどっか外で食べた方がいいかもね。なんで？だってね、食器とかも片付けないといけないんだ、向こうに持って帰っていけないから。ちゃんと座って食べなかった。なんでちゃんとお行儀悪い。ちゃんと前向いて座って。あらららららら、あれこっちで向けて。パスト、おそば食べれそうなの？食べれそう？何品食だからさ、あなた。ちゃんと食べれる今？うん、食べてるよ。このカリカリのやつ。カリカリだけじゃない、ちゃんとお野菜とかお肉も食べてよ。うん、ゆっくり。